12日、日本時間13日、MLB パドレス 4-0 ドジャース、サンディエゴ。ドジャースの大谷翔平選手は敵地のパドレス戦を欠場。前日の同カードで腰の張りを訴え、9回に代打を送られていた。この日は、球団が大事を取ってという感じだったと語った。欠場は今季2試合目。米紙 USA Today は、大谷翔平に近い2人の関係者の話として、ドジャースから要請されれば、大谷翔平は将来的に投手を諦めてレギュラーの外野手になることに逆らわない可能性が高いと報道。大谷翔平は明らかに打撃が好きで、おそらく球界でも最高の打者だが、それらの関係者は、大谷翔平は打撃と同じレベルの情熱を投手には持っていない。単にできるからという理由で二刀流をやっていると語ったと伝えた。この一報を受け、米メディアは色めき立った。ファンサイディットは、逆にドジャース側からすれば納得できない話だとした。この情熱云々が事実ならば、大谷翔平からすれば打者専念の話は理にかなっているかもしれない。すでに大金を稼いだし、投げることでもう一度大怪我する危険を避けられ、そして最も愛しているという打撃をできるからだ。だが、どうしてドジャースはそれで OK なのだ。二刀流だからこそ球史で最高額の契約を与えたのに、どうしてドジャースは大谷翔平に投手を諦めるよう要請するのだ。大谷翔平は昨年12月、ドジャースとスポーツ史上最高額の10年総額7億ドル、約1092億円で FA 契約した。また、これが契約7年目とかならばわかるが、まだドジャースのユニフォームで1球たりとも投げていない。まず完全に健康になってから、マーク・プライヤー、投手コーチの魔術をもってすれば大谷翔平がどんな投球をするのかを、ドジャースは少なくとも見てみたくはないのだろうかと論じた。それとは逆に、米スポーツサイトのヘビーは、ドジャースは大谷翔平が投球することによる故障リスクを回避したいという点で、打者専念はあり得るのかもしれないと報じた。大谷翔平は昨年9月、右肘靭帯の損傷により手術を受け、今季は投手を全休。順調ならば、二刀流の復活は来季が見込まれている。右肘にメスを入れたのは、2018年10月に靭帯を再建する通称トミー・ジョン手術を受けて以来、5年ぶり2度目だった。大谷翔平が本塁打と高打率を両立できるわけ数字が示す進化。三振激減を呼んだ自身のゾーン。三振率も空振り率も向上。審判とは別のストライクゾーンがある。米大リーグ、ドジャースの大谷翔平投手は今季、打率352で現在ナリーグ首位打者を走る。一方で代名詞の本塁打も同僚のテオスカ・ヘルナンデス外野手と並びリーグ2位だ。さらに長打27本、長打率667は大リーグで断然のトップ。右肘のリハビリ途上で、打者1本でプレーする今季、なぜこれほどの進化を果たせたのか。数字を掘ってみると浮き上がる姿がある。大谷翔平が大リーグ入りした2018年以降に残した打率を見ると、昨季の304が最高。1回目の右肘手術から復帰した2020年の190から少しずつ上げ、ついに3割打者の仲間入りを果たした。今季はさらに、開幕から高打率をキープ。4月24日、日本時間25日には371にまで達している。この急上昇と関係していそうなのが、三振率の大幅な減少だ。MLB 公式の統計サイト、ベースボールサバントを見ると、K% は 18.6%。昨季の 23.9% から 5.3 ポイントも向上させている。大リーグ入りした2018年の K% は 27.9%。これはリーグ界 8% 圏内の数字だった。46本塁打を記録した2021年には 29.6% で、これは同じく下位 7%。長打と引き換えに三振も多い打者だった。この問題を今季は一気に改善してきた。空振り率を示す WHIF パーセントが 32.3% から 25.2% に 7.1 ポイントも上昇している。なぜこのようなことができるかといえば、自身のストライクゾーンを確立できているからだろう。今季の大谷翔平は、ストライクゾーンからわずかに外れた球を強打している場面が目立つ。
米データサイト、ファングラフスによれば、ストライクゾーン外のボールをスイングした割合を示す、ボースイングパーセントが昨季の 30.0% から 24.9% に大きく向上し、そのボールをコンタクトできた確率、ボーコンタクトパーセントも 49.9% から 58.9% に進化している。ボール球も、振らされている、のではなく、自身が打てると判断し、しっかり捉えている姿が浮かび上がる。今季4月23日、同24日のナショナルズ戦で時速 118.7 マイル、約191キロの自己最速本塁打や、同27日、28日のブルージェイズ戦で時速 119.2 マイル、約 191.8 キロの最速安打をマークしているように、大谷翔平の平均打球速度はメジャーでもトップクラスの 94.5 マイル、約152キロに及ぶ。しっかり当てることさえできれば、野手の間を抜けたり長打になる確率も高まる。審判の判定とは別にある、自身のストライクゾーンが崩れなければ、当面好成績は続きそうだ。